九州は一つ。福岡市に住み、数々の工芸展で賞に輝く傍ら、ローマ法王に作品を献上するなど世界的に活躍する人形師中村新京。匠の蔵。中村の人形は福岡の町の至る所にある。過去から現在の人々の祈りを形にし、未来へ伝えることこそ自分の使命と考える。工房を訪ねた。なんか凛々しくて美しい。そうですか、ありがとうございます。それぞれやっぱ個性がありますね。そうですね、全部同じシリーズですけど、作った時の僕の感情とか、大きさとか、所属のとかでちょっと違いますよね。中村は危険を恐れず海外へと船で旅立った彼らの思いを次世代につなぐために人形を作っている。これはですね、玉江照明さんっていう、もう亡くなった方なんですけど、僕の先輩のお父さんなんですね。そのお母さんから手紙が来てですね、その83歳のおばあちゃんが、今まさに彼がそこに小さくなっています。中村が作る人形は生きている。性格や癖、さらに声までもイメージさせる。だから少しこう俳とか短歌とか同じような感じじゃないですかね。31文字で、31文字分しか言えなかったら、もうそれは電報なんですよね。そうです、そうです。短い文章の中にたくさん入れていって、なんか今にも映像を見てるように、だ僕の中でずっとこの人がずっと動いていってるんですよ。止めずに作るから、止まったものでも生き生きとするんです。